父ちゃんの一生ダンスの中がトトスキの昼寝スペースとなりましたね。結構毛だらけ、猫灰だらけね。父ちゃんの匂いに包まれて寝るんですか。父ちゃんの洗濯が終わった後のシャツの上とか大好きだもんね。アンパンするもんね。